どちらへ向かいますか？皆さん、どうもどうも、よろしく、高松ドラゴン TK です。で、本日は、ライザーのアドリアスに終わりの錬金術の秘密の鍵をやっていきましょう。どこに行けと？言うので？ん？ああ、違う違う。敵じゃない。どこに行けと？どこに行けと？はい？はい、はいってやるね。あはは、あははだな。これはあははだな。これは完全に。どこ、え？いほんまどこって。は？森の隠れ家あたりに乗ってんねんけど、一緒に行ってみるか。わからんし。この地図は魔石で構築されているようだ。なかなか興味深いところだな。ん？あれ？日が暮れてきたな。だが油断するなよ。この時間が一番危険だ。向こう側？あれ？ああ、これ、あ、ジープライン回答してなかったか。ちょっと分かってなさすぎた。うん、あ、ここ、乗ってた！あ、ここだった！さっき乗ってなかったような気がしてんけど、気のせい。気のせいですかね？んで、この奥の方で、おーっと？どこだ？どこに行きますか？わかってないっていうね。落ちるよね。ああ、このまま行けばありそうだね。うん。そういえば、近場に美味しい甘の原料があるとか。今からでも遅くない。行くぞ。行くぞじゃねえし、アンペルよ。あんまり勝手に離れると怒られますよ。この近く、魔力が濃いな。魔力濃いか。何かあるかもしれん。注意深く調べるのじゃ。さすがオーレン族だな。さすがオーレン族だな。確かに。ここか。なんだ？ここだけ霧がやけに濃いような。待て。犬か。高濃度の魔力じゃな。探し求めていたものじゃが、想像以上に濃いな。長く吸い続けるのは体に毒だ。となるとこのままでは進めんな。なんか作ったらあかんってくるかな。どうしましょうか。アンペルさん、これも流脈の影響なんだよね。間接的ではそうだろう。ってことは、ああ、力を、こんな使い方もできるよね。すごいライダー。そうか、周囲の力を集める鍵の効果を利用して霧を消したんですね。さすがの起点だが。だが、なんか集まってきているような気がする、何か。敵が、なんかいるよ。どうやら、魔物の住処だったようじゃな。じゃな。悪いが、追い払わせてもらおう。みんな、敵を。初めて見る類の敵やね。逃がそうな。よいしょっと。お願いしてよろしいですか。うん。
よし、オッケー。燃えるがいい。ナイス。パトリシアに変えてく。やばい。危ない。怖いよ。いや、ゴールドハートしかなかったよ。よし、勝った。よーし。あぶねえ。よし、ナイス。よし。ライザーに変えてく。終わりそうだな。うん。よし、オッケー。よいしょ。お、フェイタルドライブが使えると。クラフトリを使っていくよね。あ、違う、無理や。終わったかな、でも。あかんかった。いや、でも意外といける。あれ、どうした？あ、終わった、終わった。なんかパトリシア全然動けんかったけど、今。お、レベル上がってくね、3人。どこにでもいるもんだね。この手のでっかいやつは。でかいのがこいつだけならいいんだけどな。まあ、確かに。よし。それじゃあ、奥を調べてみるか。マナの濃いところにはね、その、マナ、ねえねえマナなんか。これならどうかな。滝の前で見たものより断然濃いな。これならおそらく、以前よりも高濃度の溶剤も調合できるじゃろう。すごい。こんなトントン拍子で。これだけ多彩な仲間が揃えばな。確かに多彩すぎるよな。この量を持って帰ればいいのかな。可能な限りです。両派にはより励んでもらわねばならない依頼をすることになりますから。持ち帰るための用意はしてきたが、結構な重労働になりそうだな。アンペル、お前も手伝うんだぞ。手伝うんだぞ。まあ、仕方があるまい。申し訳ありません。私も可能な限り持ちますから。大丈夫。旅商人なんて体力がなきゃやってられないし、二の上げ下ろしでも鍛えられてるんだから。剣の修練も同じくです。友達のためなら、がっつり持って帰ります。ありがとうございます、皆さん。帰り道は確定しているとはいえ、行動の不自由になるほどの量は持つなよ。そう前置きをしておくことで、セオンを軽くするつもりなのは分かっているぞ。これはわらをも背負わねばならん流れか。そうやね、カラよ。ある意味では楽しい経験と割り切るかな。割り切るか。あのが嬉しくなさそうな話をしてんな。フェデリーカのお役に立つんだから嬉しい話でしょ。それよりレント、地図は書けそう？ああ、簡単なものでよけりゃ、リナさんと確認し合えばすぐできるぞ。戦士が地図まで？里じゃ偉いやつしか書けないのに。何度も書いていれば、いつかできるようになる。周囲を探してみたが、どうやら住んでいたのはあの魔物だけだな。あ、そうなんや。いわゆる洞窟の主みたいな魔物だったようだね。当分皇族があんなのに襲われる危険はないと思うよ。地図に皇族の気遣いまで。まさか皆さん
今後の採取に向けた準備を。いかにも以前に半端な仕事をやった反省として、今回は少々手厚くやらせてもらいますよ。本当に皆さんありがとう。そんな泣かなくても。泣かなくても。嬉しすぎて涙かけて。パティはついててやれ。他は交代で、採取物の荷造りと警戒だ。一人、慰め役がかけてはおらんかの。ん？慰め役？あんたじゃ逆効果だろ。ぐねる。なんたる偏見か。にしても、こんな洞窟があったなんてな。おう。なんか書いてもあるさ。そうじゃの。うん、戻りたいけど、ちょっと見ていくよな。何度経験しても、ええってなった。ニューはないな。さすがに。集めておこう。ここ来たの久しぶりやから、ちょっと。え、あれ？うん。で、これは？うん。いいの、手に入るかな。せーの。ちょっと取っておきましょうかね。うん。どんな素材も無駄にならないからね。おっと。何かあるね。取っていきましょう。で、会場成功ですね。おー。生ゴミとかなくてよかった。ようあるからな、あんま。とりあえず集めておくか。これぐらいかな。と、さあさあ、集めちゃいましょうね。オッケー。まあ、これぐらい集めとけば、いけんちゃうかな。うん。とは思うが、ちょいだけ。有効活用してくれるよね。怖い怖い、もう。これでやりたかったのに。俺も使えるのか？クリアブランチ？何それ？初めて見た気がする。てか、全然持ってなかった気がする、そういう系のもの。クリアブランチとは何ぞやってなってた、今。はははは。石はかさばるし、重たいんだよな。こういうのは俺に任せる。おっと？なんだ、どうした？ニューがあった！おぉ？ほぉーってなった、今。とりゃあ！石は様々な色に。適当にやってたからな。集めておきましょう。何を取ったんか分かってないっていうな。いや、ほんまそれ。やらかした。ここら辺のものは、一通り取っていく、取っていっといた方がいい。とりゃあ！貴重なものが見つかりそう。少し見て回りたいな。うん、クリアブランチ。おー、ショーケー。まあ、もういいでしょう、これで。で、どこに向かうと。はいよ、あ、調合、調合するのね。まあ、調合したら何か来たよね。おっと、ひらめきた。ひらめきた。ひらめきが来たというのを、ちょっと省略してみた。わかるかよって。デュエット溶液かい。デュエット溶液かい。サルドネタ地方は学園で習いました。ツッコミなしな。なしな。自分で言っとんやん。自分で言っとるんやん。よし、作っていきますかね。どこに入れよう。よし。品質のいいもの。こう、すごくいいものを作っていってあげよう。よし。行け行ってまえ、完成。デュエット溶液かーい。かい高品質すぎんかというね。前回よりも手応えあり。手応えあり。早速、アルベルタとサベリオに見てもらいましょう。見てもらいましょう。組合の本部にいるかな。うん。
いるといいな。じゃあ、行きますか。なんもないよね。なんもないのであればいいな。ストーリーが進め放題。進め放題。話すガラスや石の。な、まだワールドクエストとか。それだけ職人が多いってことか。ありそうやなとは思うけどな。さあ、以前より濃度が増した改良版です。ドーンとお納めください。お納めください。はあ、おお、ありがたい、錬金術師殿。これがあれば、かなり自由に試せるな。融和の技術をより高めていけるぜ。役に立つかはわからないけど、レントが書いてくれた採取場所の地図も渡しておきますね。ただし、霧が出ているときはあまり近づかないように。危険だからね。なるほど、承知した。うちの組合長代理を修行させてもらってることといい、錬金術師殿のご一行には世話になり同士だな。とんでもない。こちらこそ、フェデリータにはいろんな場面で助けてもらってますよ。ほう。ぜひとも詳しく聞かせてもらいたいな。ぜひとも詳しくってか、はい。やめてください、アルベルト。それよりも、アンが筆記をお願いします。あ、はい。両派の事情に鑑み、長らく保留としていた一件に、サルドニカ交渉組合長代理として裁定を下します。百年祭に建てられる正規の彫像の製作を、魔石装飾とガラス細工両派に正式に依頼します。謹んでお受けいたします。我らにお任せください。正規の彫像製作にあたり、溶剤の使用に慣れた今のあなたたちに伝授する技術があります。何？何？ランベルティー家が、この時のために磨いてきたすべてを余さず伝えます。どうぞ工房へ。ほう。フェデリーカ、頑張ってね。頑張ってね。そう、頑張ってね。私たちはどうしますか？先にアトリエに戻っていますか？そうだね。アンナさん、フェデリータにもそう伝えておいてもらえるかな。かしこまりまして。さあ、どうなるのかな。戻っているね。お、戻ってきたね、フェデリータ。技術の方はもう伝え終わったの？いくらあの二人でも一朝一夕に伝え切るというわけにはいきません。少々日数をいただけませんか？いいよいいよ。こっちもすぐ終わるわけじゃないし。その代わり、というより本題なのですが、今日はこれをお届けに参りました。おっと、なんだ？実は例の。町の交渉に文様を伝え、魔石の扱いを教えた錬金術師に関する文献か？はい、サベリオが蔵の奥で見つけてくれました。内容としては大筋、前に話した通りです。少し見せてくれるか？この錬金術師は長く町に腰を据え、魔石を用いた道具を作ることに心血を注いでいたようじゃな。魔石を用いた道具？ここにはどこにでも行ける魔法の玉と書かれておる。どこにでも行けるか。やはりその古の錬金術師も空間を超える方法を魔石という方向から探っていたわけか。しかし、ライザが復元したような満足に動くものは完成できなかった。その失敗に前後して、錬金術師は町を去ったようじゃ。
錬金術に頼らず、魔石を扱えなければ交渉にあらず、か。あと、文書と一緒にこれが見つかりました。図面ではないようなのですが。ほう？これは、うん。錬金術のレシピだと思う。まさか、その玉の作り方じゃねえか？どうだろう。待ってね。試しに作ってみよう。ほうほう。なるほど。おっと？おう。魔石の指針ね。なるほどね。一旦ちょっと休憩挟みますね。